笑い方さ、超音波の人いるじゃん、すごい憧れるんだよね。うん、え、ありがとう、投げてくれるの？本当に大丈夫？今からハート投げてあげる。大丈夫だよ、本当に。でも名前読めないから。名前読めないからごめんね。応援してくれる？投げたら。うん。うん、今から投げるから見てもやめて、本当に大丈夫だよ、本当に大丈夫だよ。今本当に大丈夫だよ。やばい、本当に引き笑いになっちゃう。一番高い声出して。ああ、もっといけるよ、もっといけるよ。イルカ呼べる。呼べそうじゃない？画面見といて。ね、本当にいいよ、本当に。面白いから。何？やめよ。やめよ。怖い。あ、ハートありがとうございます。ハートさんじゃないよ。ハートさんじゃないよ。ルンルンしてくれる。ルンルンしてくれるの？あ、ルンルンしちゃった。届いた？届いた？ありがとう。ルンルンしちゃった。なんか犬のアバターの人、ありがとうございます。音符1個。かわいい。ルンルン、これルンルンっていうのめっちゃ可愛いね。黒フェスの前方チケット取れた、だって。ありがとうございます。楽しみ、黒フェス。そう、もうね、練習してた。うん。あれ、よくさ、あのアニメとかでやるさ、空から人が降ってくる時のやつ真似するね。うん、ありがとう。あ、レインボースターだ。え、さっきルンルンしたよね。うん、したよ。表示されないんだけど。表示されて、あれじゃない？あれ、メンバーしか、やってる人しか表示されないんじゃないか。違う、レインボースターが表示されたんだ。え、違う、なんかあった気がする、なんかそういうの、なんか表示される基準みたいな。麻雀の人ですか？そうです、麻雀をちょっと練習してる人です。なんかさ、麻雀できますってちょっとまだ言えない、下手くそだから。修行中。楽しくなっちゃった。やばいやばい、お金見なくなっちゃった。気づいたらめっちゃ。可愛い子を見ると、つい手が。私、人に教えれるほど麻雀できないですよ。全然。自分でもまだ。全然だし、麻雀ゲーム、麻雀何上がったかはね、うん、
ダイマン以上で上がっ、ん？マンガン？以上で上がったらスクショ引きをして計算の練習してるけど全然できない。あの計算？なんていうの？練習勉強してるけどできない。難しい麻雀。ふさんの相槌。アイスクリーム？何が食べたい？いっせーので、ラブポーション31。いいね。食べたいね。うん？ムングシャワー一緒。いつもね、ダブルでね、ムングシャワーとね、ボンビングシャワーとね、ラブポーション31にしてる。もうね、アイス食べたい。今日アイス食べた気がするけど食べてないわ、怖っ。シェイクだ、そうだ、絶対。美味しかったね。チマの特技、シークレット引くこと。それはなんか絶対にシークレットを引くっていう力を持ってると思う、謎に。もうフさんのテンションはね、あのハート投げた時点で終わったみたい。シークレットは持ってますよ、赤ちゃんスイーツパーティー。シークレットね、2個目ぐらい出てたよね。パンダとコアラとね、マシュマロネズミちゃんかな。あれ、マシュマロネズミ出したかも。あれ出した。白い猫みたいな。シルクネ、ペルシャ猫、わかんない。猫、まあ、であ、島猫はいいよ。2個出た。違う。ペルシャ？違う。あ、我が家の猫のことですか？怖っ。ちょっと。で、ここでさ、いいよとか言っちゃうとさ、口約束だから、ちょっと、あの、いろんなものがちょっと、今ね、いいよって言っちゃうとね、あの証拠が残っちゃうじゃん。うん、そしたら、うん。あった。ちぎりを交わしてしまうことはすごくね、あの軽率にちぎりを交わすことは良くない。フさんと一緒に何か買わない。フさんと一緒に何か買わない。たまごっち？ね、フさん今日もたまごっちしてる。そうだ、ちゃんと毎日ね持ち歩いて、なんかケースがないからね、これに入れてるの。あ、セクソン？壊すからすぐケースあげるよ。今はねんねしてるのよ、ほらね。あ、見えないわね。ねんねしてる。あれ。フさんと同棲したらめちゃくちゃ野球わかんないから困る。1階、2階に行きます。100日後に死にますか。はい。100日育てたら結構すごくない？はい、忘れ物。リアルたまごっち世代。リアルたまごっち、たまごっちってカラーでしたか、白黒でしたか？白黒でした。私はカラーでした。探し物を取りに行かないと。フさんと同棲したら負けた時大変そう。そうよ。お化け
怖っ。脅しのあれが癖がすごい。ドラゴンズは学校の先生が、昔学校の先生がドラゴンズさんがすごい好きな先生がいて、ドラゴンズさんが負けた時だけ忘れ物チェックをするっていう先生がいました。だからクラスの子はみんな前日の野球の結果をしっかり見て、あの忘れ物した日は前日の、あの結果、試合の結果を野球部の子に聞くっていうのをみんなやってました。そういう野球に詳しい子とかに聞いてました。そもそもね、忘れ物を、ね、しちゃいけないんですけどね、してしまった時は充電器刺さってるのに充電なくなっちゃった。なんで？怖い。お化けかな。なんでだろう。スマホに塩かけてないから。絶対そうだ。なんかさ、上から撮るとめちゃくちゃおでこ広く見える。やだ。白飛びすごい。白飛びすごくてさ、なんか涙袋めっちゃ出てる人みたい。なんていうの、発表会みたいなやつが始まる前のブーって音めっちゃ怖くないですか。コンセントめっちゃ刺さってて充電のマーク出てるのに充電さ、なんでだろうね。プロフェスの A チケットが9時半販売開始らしいです。そう、あの曲めちゃくちゃ緊張感高めにきますよね。怖いよね、なんか、あ、始まる、どうしようって、あの緊張してる時に限ってなんかブーって声できてハッてなる。下手くそだな今日、ダメだ。ブーってなっても始まらない。え、多分スマホなんでだろう。ミャー。あ、ちょっと今日できない。29日、おめでとう、ありがとうございます。40分まで配信しますね。明日1年か。1周年じゃない、なんだっけ。1ヶ月。明日やって、明日で1ヶ月か。そっか、だってコンサート終わったので11、もうそっか。記念日、明日が記念日。ハッピーハッピーバースデー、ケーキのキャンドル。吐息でさあ吹き消せよ、君のためのパーティー始めよう。ハッピーハッピーバースデー。
ピーバースデートゥーユー。もうちょっとでさやちゃんの誕生日、さやちゃんの誕生日に2じゃないよの放送があるので、ぜひ皆さん聞いてください。5月13日さやちゃんの誕生日にさやちゃんと2人でラジオをしているので、ぜひ皆さん2じゃないよ聞いてください。11今日やばい、もう時間ない、やばい、やんないと本当に。そうちょっとね、あ思ってたより全然余裕ないかも。公演だ、もうちょっとで14日公演だ。あやばい、あ A チケット販売スタートっていう通知が来ました。あさって14日フェイちゃんの生誕祭。うん、あ、分かった、ふいちゃんの生誕祭です。ちょっと40分まで出たんですけど、そろそろショールームを終了したいと思います。ふいちゃんの生誕祭の意気込みまで3、2、1。言わんのかい。え、ふいちゃんが言うのかと思った。私が言うの。そういうこと。ふいちゃんの生誕祭の意気込みは？楽しむ？間違えない。かわいい。楽しむ。みんな楽しむ。ね。三人出るからね。さやちゃんと。川島と冬ちゃんが出ますので、そうだよ楽しむ。というわけで皆さん、そろそろ今日もショールームを終了したいと思います。今日もショールーム見てくださってありがとうございました。え、千葉さんの意気込みは楽しむ、間違えないです。